自分から、今日話したいことっていうのが、まあ、昨日たくまるが最初のハドルで言ってたことと結構似てるんだけど、その一人一人が結構チームのために何ができるかっていうのをもう一回中央線まで向けて考えてほしくて、まあ、その前に自分の話をさせてもらうと、自分は、中学の時に野球部で、やってたんですけど、まあ、最後試合に出ることができなくて、チームのために何もできなくて、まあ、すごい悔しい経験をしました。でその後アメフト部に入って今7年目なんですけど、まあ、その中で感じたことっていうのがあって、やっぱアメフトってやっぱり、オフェンスディフェンスだけじゃなくて、やっぱりキックだったり、スタッフだったりエースだったりっていうたくさんの人が、勝負に関わっていて、まあ、全員が、まあ、一丸となって戦うことができる競技だなっていうのは感じていて、まあ、その中で、まあ、例えば自分だったら、まあ、去年なかなかディフェンスってところで試合に出れなかった中でも、キックで貢献しようっていうふうに思って PC と KR っていうのを自分の中で一番重要視して、取り組んで、まあ、チームに貢献するっていうのを目標にやってきました。で、まあ、何が言いたいかっていうと、やっぱりアメフトってやっぱりそのオフェンスディフェンスだけじゃないし、やっぱいろいろ一人一人できることっていうのはあるはずで、まあ、それはまあ自分だったらそのキックっていう部分を去年一生懸命やってきて、まあ、今年もやるつもりでいて、まあ、なんだろう、これだけ人数がいる中でアメフトをやってるので、やっぱりその出れない選手だったりっていうのは出てくると思うんだけど、まあ、なんていうんだろう、まあ、そういう一人一人がそのチームのために何もしなくなるっていうんじゃなくて、まあ、チームに対して何ができるかっていうのを一人一人が考えることで、やっぱチームって強くなると思うし、やっぱもともと立教ってやっぱり他の他校に比べて人数も少ない中で、やっぱ日大だったり法政だったりっていうのに勝っていかなきゃいけない中で、やっぱりなんていうの、やっぱり個々の力っていうのがやっぱり大事になってきて、まあ、そういった中でやっぱり一人一人がチームに対してその何か一つでも貢献してやろうって気持ちでなるっていうことが、その法政だったり日大だったりに追いつく上で絶対重要になると思うんで、中央線まであと7日だけど、やっぱその中でチームに対してできることっていうのを一人一人が考えてやっていきましょう。はい、はい、